キチャンネル大穴ベストライン結果発表さあ、はい、答えは半年後のアンサー動画です、うん、ね、答え、はい、まあ、この動画は、まあ、こちらのまず2つを見たことない人はまず見てもらって、はい、それから見るとさらに面白くなりますけども、うん、この大穴ベストラインっていうのは、はい、こいつベストライン取らないけど取ったら面白いねじゃなくて、うん、今まで一度もベストラインを取ったことない選手で、うん、初受賞をする人はこの選手ちゃうかっていうのを、はい、当てる予想の企画をいつも毎年やってるんですけども、はい、それの今日アンサー動画です。そうですね、はい、毎年やっぱりちょっと初受賞って人っているんですよね。そうそう、だから全員、うん、複数回目の人たちが全員だと、はい、もうそれは全員当たらないです。そう、もう当たらないんですよ絶対ね、うん、はい、だから初めてこのポジション、もうセカンドなんて山田か牧かどっちかかもしれないけど、うん、はい、初受賞この人やろうとかね、割り込んでくるかもしれないとか、そういうところっていうところを当てるっていうね、はい、大穴を当てようということで、そう大穴ベストナインという企画です、うん、でね、はい、半年前に、はい、佐々木チャンネルで予想した大穴ベストナイン、はい、ピッチャーは今年が佐々木朗希、うん、ベストナイン山本の牙城を破ってあるんちゃうかと、はい、でキャッチャーは終盤、だから昨年の終盤宇佐美がめっちゃ活躍してたから、はい、打ったら取れるから、うん、ワンチャン宇佐美、うん、あるんちゃうか、うん、みたいなね、はい、でファーストは清宮、うん、ホームランねあったら、うん、でセカンドが三森、はい、でサードが栗原、うん、でショートが上川畑、はい、だこれはもう2021年に頑張ったものを見せてくれた人が、ね、うん、なるから、で外野が高部、山口、牧原っていうね、うん、ところをありそうですもんね。ありそうやんな、はい、悪くなかったと思うんだよ、うん、でそしたら、はい、まあ、今年シーズンが DH ですね、あ DH が、はい、ホーキンスっていう、ちょっとよくロマン法ね、分かんなよく分かんなかったけど、はい、ひょっとしたらホーキンスいいかもしれないっつってね、うん、そうそう、うん、って言ったら、はい、まあ、なんと、まあ、ここから一つずつね、はい、見ていくならば佐々木朗希、はい、ね、途中で脇腹痛のため離脱っていうね、うん、で、多分7勝4敗ぐらいだったのかな、うん、佐々木朗希は、はい、だからなかなか7勝4敗 1.78、はい、それじゃちょっと別ラインね、ちょっとそうですね。宇佐美はなんと中日にトレードされて、はい、パ・リーグ取ることはなくなったと、トレードまで分からんじゃんね、うん、チャンスあったけどな、はい、清宮、うん、清宮が、今年10本ホームラン、はい、41打点、うん、10本じゃ厳しいよな、うん、で三森もうちょっと頑張ってくれるかと思ったけども、うん、2割6分5本21打点、うん、まあまあ普通には頑張ってるけどな、はい、でもこれじゃベストライン取られへんねんな、うん、で栗原怪我で離脱が痛い、うん、なんて言っても怪我さえなかったら試合数もそんな多くないですからね、いけてたよ2割3分9厘13本塁打はきつかったね、うん、最初だって打点王だったからな、ね、出だし ね、 そうですね、めっちゃ打点上げてね、うん、上川畑、はい、上川畑もレギュラーダッシュしてくれると思ったけど2割1分2厘、はい、振り出しに戻るみたいな、うん、であと高部、うん、1試合も出場してません、はい、まさかの怪我で出てません、だから盗塁を取ってベストライン取るんちゃうかっていう、うん、こっちサイドの目論見だったんだよね、はい、で山口、うん、山口でしょホームランをロッテで取るのはってもう今年は30本打つとか言ってくれるやろって、はい、で山口で勝負しようって言ったら14本塁打57打点、はい、で牧原、はい、牧原もいい感じだったけどね、うん、怪我がね痛かったかなっていうところで2割5分9厘ホームラン2本、ね、32打点、うん、出場試合数91、うん、これで厳しいよね、はい、でホッキンス、はい、0割0分0厘ヒット0、ホームラン0、打点1です。あ、試合が出たんでしたっけ、うん、そうそう、もう打点1だもん、はい、打点を挙げたのは8月30日オリックス戦、うん、ライトへの犠牲フライだのみだって打率0なんですよねはい、で、うん、結果で言うと、はい、パ・リーグのベストナインは、はい、ピッチャーはもう3年連続の山本由伸、はい、まあ、これはもう仕方ないね、仕方ないですよ、うん、でキャッチャーがオリックスの森、うん、はい、4回目、うん、ファースト、うん、首位打者の頓宮、これ初受賞でしたよ、頓宮は予想できんかったな、いやこれ分かんない、これはちょっと、うん、頓宮には申し訳ないけど、うん、ちょっとこの開幕前に、はい、これ予想できなかった、できなかった、でセカンドが7回目の浅村、うん、でサードが3回目の宗、うん、ショートが初受賞の紅林、いやこれは結構、これはいけたな、紅林はいけたわ、
しなかったんだろう。いやそれはまあ今年一気に、うん、あの打撃が上がったっていうのもあるけども、でもやっぱり上川畑を信じたんだよね。まあそうですね、うん、俺らが。いやでもやっぱもうレギュラーとして出始めて 2,3 年目だったんで、クレバー選手いけた、うん、いやそれぐらい2021年の上川畑俺にとっては光ってたけどな、正直、うん、そうですね。クレバー氏けどで外野が、はい、近藤、万波、柳田で、うん、近藤は2度目、はい、柳田が8度目、うん、万波初。いや万波はいけんな。そうですね、ホームラン王もうすぐは、はい、ちょっとこれあれですかね、この予想したのって WBC の、 あの練習試合サポートメンバーとかに結構光ってたじゃないですか。それでもさ、そんな一発は当たったら飛ぶからね。確かにね、それをゴールデングラブ賞も取ってって、うん、いや思わないですね、うん、そう期待の希望はあるかもしれないけど、うん、それはなかなか、柳田より票数多いからね。そうですね、218票、うん、で、DH がポランコ初受賞です。ホーキンスじゃなかったか、ポランコだったな。ポランコもいけたな、いけましたね、行こうと思ったらな。なんでホーキンスにしたんでしょうね。そうやな、やっぱソフトバンクが取ってくるぐらいやから、いい選手しちゃうかって思ったんだろう ね。そしたらとんでもなかったわ、うん、で0安打0ホームラン、はい、1打点犠牲フライ全然試合にも顔も思い浮かばん、わかんないですね、ホーキンス、ね、ということで、はい、初のゼロです。当たり初の、うわでも初受賞がいない年だったらしょうがないです。4年もいて、ゼロは今まで当ててたからな。1人はいましたもんね、うん、しかも4人もいたのに、うわー惜しい。選んだ時はいい線いってると思ったけどな。はい、でもこれはね、あのその同じオーナーベストナインもし一緒の時期にコメントなんてやられたから、はい、初受賞4人当てれましたか、どうですか、ね、うん、振り返ってみてください。難しいですね、うん、自分たちの眼力を、ね、うん、試すって、はい、続いてセリーグ、はい、セリーグは、うん、初受賞、うん、ピッチャー今永いったのよ、はい、悪くなかったけどね、うん、いい線いったよね、はい、今永ね。でもちょっとスタートはまあ遅かったっていうのはね。そうそう、 WBC でね7勝4敗だから、ここはちょっとね、はい、痛かったね、うん、で、キャッチャーが坂倉、はい、うん、坂倉もいい線いったけどね、最初ちょっと出だしがね、うん、まあ、今年からちゃんとしたキャッチャーっていうところで、はい、ちょっとね苦労したっていうところあるけども、うん、2割6分6厘12本塁打44打点、はい、これはもうね遅かれ早かれいずれ来るから、うん、まあ、いずれ取りますか、うん、そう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 、はい、でファースト、うん、大山、お正解、初受賞、はい、ね、うん、ピッチャーは東だったからね、そうなんです、初受賞ね、うん、でキャッチャーは2度目の大城、はい、ファーストは初受賞の大山、うん、見事、ここは当たりました、当たったね、うん、きっちりね。だから今永投手じゃなくて東投手だったんですね。そうやな、でも東がいきなりトミー・ジョンからの復活組で、まだそこまでのね期待なのに、うん、いきなり来るわ、それは今永行っちゃうでしょ、いきますね、ね、今年の、ね、シーズン前の状況だったら、うん、それ今永まだ取ってなかったのって感じだから、でしたでした、うん、もうだったらもうこれはもう今永、ね、もう今永だけでしょっていうね、うん、で続いて、はい、セカンド、うん、吉川、はい、牧でしたね、はい、まあ、2度目、まあ、これはもう、まあ、これはもうね、うんうん、仕方ない、はい、ね、牧選手はすごかった、うん、でも吉川2割5分6厘7本塁打36打点、まあ、もう一頑張りやな、うん、ベストラインに行くにはもう一二山超えないといけないけど、はい、セカンドが一番難しいのよ、うん、そうですね、だってあのじゃ巨人吉川でしょ、うん、で横浜が牧でしょ、はい、ヤクルトが山田でしょ、うん、で阪神が中野でしょ、はい、で、広島が菊池でしょ、うん、もう彼ら取ったことあるんだよ、はい、そしたらもう取ったことない球団、うん、中日か巨人しかないんだよ、うん、だから吉川かその他大勢の中日まだ固まらない中日、だからそして吉川になるんだよね、うん、そうですね、でも牧選手もその菊池山田の壁を破ったからね、だからそういう選手が出てきてほしいですね、そうだね、うん、で続いて、はい、サードデビッドソン、うん、デビッドソン打つと思ったけどな、ね、キャンプ見た時に、ね、はい、そしたらまあねジャイアンツキラーホームラン19本だから、うん、あの広島の中では一番打ってるんだよ、はい、で、2割1分、うん、44本塁打、うん、だけども、まあ、首位打者のね、はい、宮崎、まあ、ここはね、首位打者ですからね、首位打者ね、うん、まあ、でも宮崎は3回目だからね、はい、で外野が、あ、でショート、はい、ショートが長岡行ったんだよね、うん、いやな、ショートも選ぶの結構難しかったんですよね、そうなの、坂本王国がね、うん、そうあったからね、うん、だからまあ、もう長岡で、DeNA はショートコロコロ変わるし、はい、
で阪神も開幕前は小畑なのか木浪なのか分かんない状態だったから、どっちが、まあ、その状態でベスナインは取らないんじゃないかっていうね。で広島がまあ構造の、うんうん、で中日がショートも誰出るか分かんないから、うん、ってなった時に、いやもうね、長岡が頑張ったからね、はい、その前年ね、うん、いけるやろうと思ったら、なんと長岡が今年2割2分7厘3本リード35打点、はい、竹岡とかも出てたしね、うん、ちょっと落ちちゃったね、うん、これも来季まで巻き返しどこまでできるのか、はい、で本家が木浪初、いやこれでもこれは当てれんな、難しかった、これは当てれん、うん、正直そうですね、こんないい活躍するとちょっと、しかも終盤一気にね、終盤一気にこう上がってきてのやったから、見栄えも良かったしね、終盤めっちゃ良かったからね、そういった意味ではね。で外野が佐々木は西川、桑原、サンタナだった。で本当のベストナインは近本3回目で岡林が2回目で西川初、いやー、が取ったことなかったんだっていう意外性もね、そうありましたからね、それきっちりね、はい、当てたから、うん、でも私的にはサンタナ選手も入ってよかったと思う。いやサンタナがね、うん、時点なのよね、投票では133票で4位、うん、で3位岡林と17票差だから、うん、ワンチャンサンタナもあったよな、だから異性行ってたサンタナね、成績的には本当にサンタナ選手入ってもいいぐらいだったんで、だからこの中で惜しいのはやっぱサンタナだよね、うん、そうですね、うん、ワンチャンサンタナあってもよ かったと思うな、よかったんちゃうかっていうね、うん、ところはあるよね、あります、うん、打ってますからサンタナ選手、うん、惜しい、惜しかったですね、うん、だからセ・リーグも4つ初、うん、東、大山、うん、木浪、西川、はい、で2個やってるからね、十分やろ、セ・リーグ2つ上がってる、セ・リーグは、うん、5割だから、はい、正解かかるんですよ、すごい、パ・リーグは0割だったけど、ね、うん、パ・リーグ当てれたとしたら紅林とポランコか、うん、ぐらいですね、当てれたとしたらね、あと万波選手、頓宮選手は難しかったですね、うん、で、謎によ、はい、謎にどうしたんやろな、はい、セ・リーグのベストナイン DH でブリンソン選んでんだけどこれなんな、ね、これなんででしょうね、え、手術かんの、あれ、え、ほんとこれブリンソン選んでました、いや、書いてるの、ブリンソンって DH、 これなんなん、私たちこれ選んだんですかね、よくわかんない、わかんない、もうそんな半年前のやつやからな、あれじゃないですか、もう動画撮りすぎてその日、もうちょっとわけわかんなくなってパリーグから撮って DH にするじゃあ DH はブリンソンっつっていや DH ないで、そうそう、DH ないですよね、うん、あと気になるところが、はい、ベストラインの有効投票が305なのに、うん、セ・リーグが、はい、パ・リーグが267と、どういうことなんですね、約38票パ・リーグの方が少ないんだけど、うん、これ何なんだろうね、セ・リーグだけ投票した人がいるのかな、パ・リーグは分からんから棄権しますみたいな、あーそうかもしれない、見てないから、うんうんうん、それはそれで健全だね、そうですね、うん、まあまあ変にね、うん、何十票って入んないですからね、うんうん、だって見て山本と平野1票満票じゃないんだよ、まあまあ頑張ったけどね、あとはあの投手応援してたんでしょうね、その方は、いやキャッチャーの伊藤光、山本、小林、木下はあかんて、うん、おかしいって、1票ずつ入ってます、うん、それはもう明らかにおかしい、うん、であのパ・リーグの頓宮、佐藤、土師、太田、小川に1票、これもあかんて、頓宮、ね、どうしたんだろうな、キャッチャー知らんか知らんかった可能性あるな、これ。頓宮はキャッチャーやかと思ってて、はい、で頓宮首位打者やからキャッチャー頓宮やろって入れて、うんうん、そうだ、で、あれあれあ、ファーストだったみたいな、頓宮、ファーストだ、キャッチャー通るからキャッチャーと思ったけど、オリックスのキャッチャー誰が、危険しろ、危険しろ、もう、それ知らんのだったら危険しろ、分からないよ、それ妄想だからね、はい、本当にそうかどうか分からない、そうですね、うん、で、ファースト、中村晃、浅村、まあ、ここら辺はね、うんうん、まあ、別にあれだよね、はい、で、セ・リーグも岡本、オスナ、中田、まあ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 、中田みたいなのとこあるけどね、うん、はい、でセカンドがセ・リーグ、牧、中野、菊池、吉川、まあまあ、ここはまあね、うん、吉川みたいな、まあ、ちょっとそうですね、でパ・リーグは浅村、殿崎、中村翔吾、小深田、ゴンザレス、三森、いやいやいや、みたいなね、はい、でサード、宮崎、岡本、サトテル、村上、え、高橋周平どうした、まあ、村上までわかるよ、まあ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 わかるよ、うん、高橋周平、サード守ってたか、そもそも、ちょっと、ちょっと、うん、で
パリーグは宗安田、小深田、栗原、清宮、牧野、まあまあまあこれはまあ分からんでもない、うん、サードちょっと割れるとこですか、うん、全体的に、はい、でセ・リーグショート、木浪、坂本、小園、長岡、小畑、門脇、龍空、いやいやいや龍空と小畑はないやろ。だ必ずもう中日に入れる方が いるんですよ、多分高橋周平とか龍空。でもセカンド中日おらへんで。あ、本当ですねそこはやっぱ牧選手の活躍が目立ったから。いやそんなもん、他も目立ってるよ、他も目立ってるよ、あれはないでパ・リーグ、紅林、今宮、源田、藤岡、牧原、村林、うん、まあ、村林も頑張ったからね、まあ、爆発力ありましたからね、うん、まあ、だからまあまあまあ分からんでもないかなっていうね、はい、で外野、近本、西川、岡林、サンタナ、細川、大島、秋山、佐野、森下、ノイジ、関根、岡本、野間、太田、桑原、秋広、丸、まあでもここら辺はまあまあまあみんな頑張ってるしね、はい、うんうん、うんって思うのはないかな、うん、でパ・リーグも近藤、万波、柳田、中川、松本、辰巳、杉本、岡、小郷、森、茶野、荻野、藤原、角中、いや荻野、藤原とか、うん、荻野とか怪我してほいなかったのが多かったからな、うん、まあ、角中はなんかベストラインじゃないけど光ったね。そうですね、光る、うん、そうそうそう、インパクトは高いのかもしれない、うん、DH がポランコ、柳田、森、浅村、セデーヌ、杉本、うん、オリックスファンも随所にいるね、いますねオリックスファンが優勝だからかかってるのありますよね、随所にいるオリックスファンが、うん、はいゴールだってこう、んだれこうオリックス平野派のオリックスファンがいるかもしれない。なるほど、みんなが山本言えるから、うん、平野入れといてあげよう、うん、でオリックスファンすぎて、はい、平野ね、うん、で森若月でしょ、うん、でトング、はい、で多分ゴンザレスの一票だから、はい、この人ももう全員一緒なの、ね、ゴンザレスで宗、はい、で紅林、うん、で、中川、杉本、茶野いったんだ、いってますねっていうね、うん、それか、はい、キャッチャー若月にして、はい、中川、森を外野に持っていって、はい、茶のパターンで、ね、なるほど、そしたら若月と森両方入れるからっていうね、はい、もう入れられてるオリックスに入れようっていうね、うん、もうこれオリックスファンいるな、うん、確実に全員オリックス、ね、全員オリックス、はい、うん、似合うな、はい、それやな、うん、でもそういうのちょっと面白いですね中日ファンいるんちゃう、中日ファンちょ見てみよう中日ファン、はい、ピッチャーマルチエス行ってる、行ってるよ、いる、中日ファンいるぞこれは、ね、中日ファン投票した人、はい、でキャッチャー木下1票ある、あ、うん、入れてる、ファーストランナー中日だと誰になりますか、ビシエドじゃない、ビシエドウサビ、さすがに入れられないと思ったんじゃないですか、でセカンドもほら、うん、じゃあまあ固まってない、でサード高橋周平、ショートリューク、はい、で外野が岡林、細川、大島行ったからじゃない、まあまあありますね、でもちょっと全部のところいないとちょっと中日ファンいない説やなこれ、うん、まあ、全オリックスファン全部いるから、そうですね、うん、オリックスファン一人いた説ガチオリックスファン、ね、どうしてもオリックスをしたい人いた説あるの、いや、ね、ね、でまあ今回で言うと、はい、まあね、8分の2だね、うん、セパ両方合わせて、でもじゃあ2割5分、うん、どう頑張ったよな、頑張ってる、うんうん、ね、ね、でも来年はもうちょっと当てよう、初受賞、じゃあ3割狙いましょう、5割いこう、5割、5割、うん、5割当てたら大したもんや、そうですね、うん、じゃあ初受賞が、うん、なんならもうセパ1人ずつしかいなくて、その中の1人当てたら、うん、十分5割ですか、うん、来年5割目指そう、はい、ね、頑張りましょう、あ、だから皆さんもね、こうやって里崎チャンネル企画ね、うん、あの答えは半年後なんですけど、はい、一緒に考えれれば、うん、やっとけば、はい、俺はこんだけ当たったよって言えて、うん、こう2度面白いから、はい、ぜひいろんなことやってるんでね、うん、皆さんもコメント欄に書くだけでいいんで、はい、それをね、やって一緒に楽しんでいきましょう、うん、はい、はい。